それでは実際に MySQL のインストールを進めていきます。まず、ブラウザを開いていただいて、MySQL と検索いたします。そうすると、トップに MySQL と出てくるかと思いますので、MySQL の公式サイトにアクセスいたします。そうしましたら、ダウンロードに進みまして、MySQL コミュニティをクリックいたします。MySQL Install for Windows を選択いたします。ここからダウンロードのページになりますが、こちらの 428MB の方のダウンロードボタンをクリックいたします。リンクにも貼っておきますが、こちらのページからダウンロードを進めていくことができます。サインインは特にせず、こちらのノーサンクスからダウンロードが可能です。ダウンロードは時間がかかりますので、割愛いたします。ダウンロードが終わりましたら、インストーラーを起動いたします。Yes をクリックします。こちらも Yes をクリックいたします。このようなページが出てきましたら、カスタムを選択いたします。カスタムを選択いたしましたら、Next をクリックいたします。ここからインストールするものを選択していきます。MySQL サーバーを選択いたしまして、MySQL サーバー 8.0 を選択いたします。また、アプリケーションから MySQL ワークベンチを選択いたします。それと、シェルを選択いたします。MySQL サーバーワークベンチシェルを選択できましたら、Next をクリックいたします。こちらから実行、エグゼキュートをクリックいたします。インストールが終わりましたら、Next をクリックいたします。こちらも Next です。こちらのセッティングなんですけれども、皆さんはデフォルトの設定で大丈夫なんですけれども、私はすぐにポートを使用しているため、別のポートを設定いたします。Next をクリックいたします。こちらも Next で大丈夫です。こちらがルートユーザーのパスワード設定になっております。こちら、パスワードを設定いたしましょう。パスワードが設定できましたら、Add User をクリックいたします。こちらはアドミンユーザーとなっておりまして、別のユーザーをこのインストール上で設定することができます。アドミンローカルホスト DB アドミンといたします。パスワードを設定いたします。設定できましたら OK をクリックいたします。で、こちら Next をクリックいたします。こちらの画面が出てきましたら、こちらでデフォルトのままで大丈夫ですので、Next をクリックいたします。こちらも Next をクリックいたします。こちらも Execute 実行をクリックいたします。すべてチェックがつきましたら、Finish ボタンをクリックいたします。こちらも Next をクリックいたします。一旦インストールについては完了いたしました。続きまして、Windows では環境変数の設定をしていきます。環境変数、システム変数ですかね、を開きまして、私は英語設定なんですけれども、こちらの環境変数の編集をしていきます。こちらからパスの編集をいたします。パスを選択してエディット編集いたします。すでに私の端末では追加しているんですけれども、こちらのパスはインストールしたプログラムファイル、MySQL を探します。MySQL の MySQL
サーバーのビンですね。こちらをコピーいたします。こちらに編集して設定して OK をクリックいたします。で、設定できましたら、こちらを閉じます。で、こちらはフィニッシュで閉じます。シェルが立ち上がると思うんですけれども、ワークベンチも立ち上がりましたね。まず、コマンドプロンプトを開きます。こちらから MySQL バージョンと入力いたします。バージョン 8.0.33 が表示されれば、インストールされていることがわかります。続きまして、MySQL にログインいたします。ルートの -p の私はポートを設定いたしましたので、3360をエンターいたしまして、こちらルートユーザーのパスワードを入力いたします。このような画面になりまして、なれば、無事 MySQL が、インストールされました。続きまして、ワークベンチの方にの設定をいたします。すでに追加されているんですけれども、ワークベンチを立ち上げまして、データベースのマネージコネクションをクリックいたします。ローカルインスタンスのところに、もし追加されていない場合は、このような形でローカルホストと選択して、ポートは、ここはデフォルトの3306ですね。を入力して、ルートユーザーで、パスワードはインストールの時に設定したパスワードを入力いたします。パスワードを保存できてませんでした。セーブして、ワークベンチがこのように開ければ、ワークベンチからの接続も OK です。簡単な見方になりますが、こちらのスキーマには MySQL をインストールしたタイミングで、このような形で見ることができます。Show Databases でを実行いたしますと、デフォルトでこのような DB スキーマが見ることができます。